手洗いに行く時のマナーをお伝えいたします。最初にお袖を端の部分を持っていただいて帯に入れます。で、次に袴をこのようにして持ち上げていきます。そして片手で袴を持っていただいて、お着物と長襦袢をこのまま上げていきます。で、戻す時もこちらも左右と交互に戻していきまして、でそのまま袴も下ろします。で、最後に裾も戻してこちらで終わります。